大きい建物がお台場のなんか観覧車が見える。いやフジテレビのメディアセンターなんですよ。だからスタジオがあるところで、そのこっち側に貨物倉庫みたいなのがあるんですよ、あの辺り。確か倉庫だったかなんかパイプラインみたいななんかあったんですよ。この工場系のものがあそこにクレーンいっぱいあるじゃないですか。そこから出てますよね、あれは。工場あたりってこと？地震の影響ですか？多分あれ地震の影響じゃなかったらすげえタイミング空気